高いバウンドはファーストアウト、ベッツに当たって内野安打、ラッキーヒット、シュートを出ました。さあ反撃開始、あ悔しそう佐藤輝明、スリーアウト、ランナー出しましたが、この回も才木がゼロに抑えました。ゲームは2回の裏バファローズの攻撃。どんな気持ちで打席に入りましたか？もう僕が決めてやろうというふうにもう打席に入ってたので、イメージ通り入れてよかったです。どんな狙いで立っていたんでしょう？もうストレートが入るのはもう分かっていたので、ね、チームにとってもね、はい、本人にとってもね、はい、素晴らしい一打、本当に一生もぎ取ったって感じですもんね。そうですね、うん、まあ、およく避けました吉川直樹、思わずバットを投げ出してしまいました。先週初勝利を挙げたとき横浜スタジアムにお父様はいらっしゃらなかったということなんですが、ちなみに今日は、今日は来てます。父の日の最高のプレゼントになりましたね。そうですね、まさか最後まで投げれるとは思ってなかったんですけど、まあ、いいとこを見せられたんでよかったです。それでは最後に大のベイスターズファンだというお父様に向けて父の日のメッセージをお願いします。そうですね、まあ、今日父の日ということで、いつもありがとう。ありがとうございました。プロ初完封ルーキーの石田雄太郎投手でした。ありがとうございました。